R1M と共に行く。おっさんライダーの日記帳。始まるよー。私が使用しているアクションカム、GitApp、G3 Duo は、外部マイクを使用することができます。外部マイクを使用するためには、オプションのマイクケーブルと、モノラルマイクを、購入する必要があります。現在はカメラのマイクからしか、走行音が録音できていませんが、外部マイクを使用して、サイレンサー付近から排気音を、録音して、より迫力のある動画を、作成しようと目論んでいます。早速カメラからマイクケーブルを、車体後方に取り回していきます。マイクケーブルを保護チューブに入れて、タンクカバーの下を、這わせます。ギリギリですが、シート下までケーブルが届きました。マイクケーブルと外部マイクの間に、マイクケーブルに付属してきたステレオ、モノラル変換ケーブルを挟みます。この変換ケーブルを使用しないと、外部マイクの音が録音されませんので、ご注意願います。あとは外部マイクをお好みの場所にセットします。R1M ちゃんは、カウルと車体の間の隙間があまりありませんので、どこから車体の外に、外部マイクを出すかしばらく、悩みました。シートカウルに若干の隙間を、見つけましたので、そこから外に出しました。それでは、外部マイクの有無による、エンジン音の違いをお聞きください。まずは、外部マイクなしの場合、続いて、外部マイクありの場合。おじいちゃんだからかな？違いがわかんない。今日のところは簡単な動作テストといった感じです。これから取り付け場所を工夫して、迫力のあるサウンドが取れるようにしたいと思います。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。